10月10日、元キング&プリンスのメンバーで現在は滝沢秀明が立ち上げた、トベに所属している平野紫耀が、インスタグラムを更新。ソファーでくつろぐ姿や白い置物に寄りかかる姿など、撮影時のオフショットを披露した。平野さんはここ数日の間、同じように、大量にどうぞと綴って自身の写真を多く投稿しています。最新の姿を届けてくれる姿勢にファンは歓喜していて、毎日ありがとう、今日も大量ポストありがとうと、喜びの声が寄せられています。芸能ライター、高価な置物を、特定、ファンを喜ばせている平野だが、10日の投稿に関しては、写真のある部分が話題になっている。投稿された1枚に、平野さんが白い象の形をした置物に寄りかかっているものがあります。この置物はアメリカ人デザイナーの作品で、スイスの高級家具メーカーが取り扱っているものなのですが、平野さんのファンはこれをすぐに特定。なんと、インスタ投稿のわずか数分後に、オンラインショップで品切れする事態になったのです。同芸能ライター、象の置物は子供のおもちゃにしたり、飾ったりするのが用途とされており、その価格は 38,500円と高価なもの。ファンの行動の速さについてネット上では、平野タン、もう完売させるプロやん。さすが完売王。用で売り切れ、光の速さじゃん。など、驚きの声が。平野ファンの特定力に関しては、過去にもこんなことが。2020年には自宅マンションが特定されて騒ぎになったことがありました。今年7月のインスタ開設後も、プライベートショットの背景から飲食店などを特定して、聖地巡礼に押しかけるファンが続出しています。一方、特定行為について、プライベートを載せてくれなくなるかもしれないと危惧するファンや、マナーを守って経済効果出しましょうと呼びかけるファンも、今回の場合は置物が商品としてが売れるだけですから、そんなファンの熱がいい方向に作用しているケースですね。スポーツ指揮者。大好きなスターを推す気持ちは、ゆる、とふわっととはいかない。